どうも世界エヴァンジェリストの坂本です。タイ全県制覇チャレンジ7件目はこちら。ベンアユタヤ。14世紀中頃から18世紀後半までの400年以上にわたってタイの中心部であり続けたアユタヤ王朝が栄えた場所です。そんなアユタヤの目玉はこちら。バン古都アユタヤ。世界遺産として登録されている古都アユタヤは見どころ満載です。百聞は一見にしかずということで、早速 Vlog 入ります。バンコクの長距離列車の中心駅クルンテープ駅からアユタヤへ GO!約1時間でやってまいりましたアユタヤ駅へ。ソンテイを1日チャーター。駅前で交渉した結果、料金は1000バーツでした。まずは腹ごしらえから。ソムタム、ガイヤン、ガイパッドなどなど鉄板のタイ料理をいただきます。レストランから見えるのはパーサック川。アユタヤ歴史公園は四方が川に囲まれているので、海運だけでなく防御面でも有利そうです。まずやってきたのはワット・マハタート。14世紀後半、アユタヤ時代初期に建てられた王室寺院で、都市アユタヤの中心地でした。木の根っこに埋まっている仏像の頭はアユタヤ滅亡を物語っています。1350年以来、400年以上の長きにわたって繁栄したアユタヤ王朝は1767年、ビルマ、ミャンマー軍の侵攻によって終わりを迎えました。その際、多くの仏像の首が切断されたようで、そのうちの一つが木の根っこに落っこちて今のようになったんだとか。仏像以外もかなり破壊され、ほぼ廃墟と化してしまったアユタヤは、その後、首都の座をバンコクへ譲ることになります。見るも無残な仏像たち。アユタヤを滅ぼしたミャンマーのコウバン王朝も同じく仏教国だったのになぜと考えさせられますね。まあ日本でも平家物語で描かれている時代、比叡山の僧侶たちが清水寺を焼いた事件があったりとかするので、いつの世も宗教が同じというだけでは残念ながら争いや破壊は止められないということなのかもしれません。ほぼ全ての仏像が魔を退けた際のお釈迦さんのポーズ、すなわちゴーマインをとっています。これは現代のタイの寺院でも一番よく見るポーズで、昔から変わってないみたいですね。アユタヤに残る仏塔で特に多いのがロップリー様式と呼ばれるスタイルです。トウモロコシのような形をしているのが特徴で、ちなみにロップリーっていうのはタイの地名です。アユタヤよりも前の時代にカンボジアのクメール王朝によってタイが支配されてた時代があるんですけど、その頃の遺跡がたくさん残っている県です。ロップリーについてはまたタイ中央部編の最後の方で取り上げるんですけど、とにかく大切なのはクメール様式の影響をゴリゴリに受けているのがロップリー様式だということです。遺跡いろいろ巡ってるとね、連続性がよーく分かってめっちゃおもろいです。
続いてやってきたのはワット・ラチャブラナー。8代目の王サームプラヤーが亡くなった2人の兄を偲ぶために1424年に建立した王室寺院です。ちなみにサームプラヤー王の2人の兄の死因は王位をあるいは財宝をめぐってゾウさんに乗りバトルをした結果相打ちに終わったんだとか。ゾウさんで決闘っていうのがね、なんともタイっぽいお話ではありますね。中央にそびえ立つ仏塔がこれまた見事なロッブリー様式ですね。天井にびっしりいるのはなんとコウモリ。これはタイの古代遺跡あるあるで、なんか臭いなぁ思ったら大抵やつらが天井にいます。襲われたこととかないんで基本安心して OK なんですけど、うんちが落ちとったりするんでね、その辺はご注意。美味しいドリンクで水分補給。ナタデココみたいなやつ入っててうまいんですよね、グレープ味。こちらはウィハーンプラモンコンポビット。アユタヤ時代から残るタイで最も大きいブロンズ製の仏像があることで有名です。ところが仏像が修繕中で残念ながら見られず。ちなみにブロンズ製と言いつつ金ピカな像なんですけど、これは30年ほど前に新しく金箔が貼られたためです。日本だと古い仏像とか建物はそのままの状態を保てるように保全を行いますよね。でもタイとか周辺国だと新しくきれいにするっていうのがよくあるパターンです。なので日本人からするともったいないなーって感じる方もいるかもしれませんけど、タイはタイで貴重なものに対して別のやり方で敬意を表しているわけです。こちらはワットプラシーサンペット。特徴的な3つの仏塔が並ぶアユタヤの目玉スポットの一つです。ここはアユタヤ王朝の創始者ウートン王の時代に王宮のあった場所に建立された寺院で、さまざまな王室の行事が執り行われたアユタヤの中でも最重要のお寺だったと言われています。ただやはりビルマ軍によって廃墟にされていて、いい状態で残っているのは鐘型の3つの仏塔。ここには親子兄弟関係にあった3人の王の遺骨がそれぞれ収められているんだとか。ところでここの3つの仏塔、トウモロコシ型のロップリー様式とは全然ちゃいますよね、形。この特徴的な鐘型はスリランカ様式と呼ばれます。現代でもタイで多数派を占めるジョーザブ仏教の源流地ともいえるスリランカは、東南アジアの仏教国とたびたび交流をしていて、国際都市だったアユタヤももちろんそうした国の一つでした。続いてやってきたのはワットプララム。1369年に2代目の王ラーメースワン王が建てたお寺で、
父であるウートン王の葬儀を行った場所だと言われています。真ん中にはトウモロコシ型した仏塔そびえ立ってますけど、皆さんもう覚えました？名前。そう、これがロップリー様式です。仏塔の上の部分よく見てみると、インド神話の神鳥ガルーダの彫刻があります。今ではタイの国旗にもなってるんですけど、アユタヤ時代からしっかり崇められてたみたいですね。仏像もはめ込まれてます。かなり破壊されてますけど、おそらくは禅定院といって瞑想をしているポーズの仏像ですね。アユタヤ遺跡ではちょっと珍しいかもしれません。ゾウさんめちゃめちゃでかいな。ここでカフェタイム。まずはガバジューススムージーで喉を潤し、アユタヤの伝統的なスタイルのお菓子セットを召喚。映える。甘さも控えめでかなり上品な味わい。いけますねこれ。腹ごしらえを終えてやってきたのはワット・ロカヤスターラーム。アユタヤ王朝初期に建立された寺院と想定されていますが、やはりここもビルマ軍によって破壊され、今残っているのは1956年に復元された涅槃像です。とにかくでかい。バンコクのワットポーの涅槃像の方が大きいらしいんですけど、まあどっちにしても大きすぎて見応え半端ないですね。本日最後の遺跡はワットチャイ・ワッタナラーム。1630年にプラサート・トーン王が亡き母を偲んで母の住居があった場所に建てた寺院です。立ち並ぶ仏塔は古代インドの宇宙観で世界の中心と考えられていた須弥山を模していて、アンコールワット様式です。東南アジアの仏教建築でよく見るパターンですね。やっぱここもビルマ軍によって破壊されてて、1987年に修復された結果、今の姿になっています。ちなみにここは世界遺産の登録地域からは外れてるんですね。それでも規模がめっちゃ大きくて、アユタヤの王子の姿が垣間見えるんでおすすめの場所です。仏像の保全を行ってるみたいですね。いやー、こういう方々のおかげで今でも遺跡見れてほんまに感謝ですね。もっといろいろと見て回りたいところですが、そろそろ帰らないといけない時間です。アユタヤ駅へ向かいます。アユタヤ名物のロティサイマイを購入。綿あめのような細い砂糖菓子をクレープ生地で巻いて食べる料理です。ちなみに一緒に行ったインドネシア人のダチ曰く、インドネシアにもランブットネネっていう似たお菓子があるんだとか。意味はおばあちゃんの髪の毛。まあ確かにそれっぽい見た目してますね。
電車で食べながらバンコクへ帰ります。甘くてもっちもちでめっちゃいける。最高の旅、Thank you です。以上、あゆたやでした。今回はメインどころ中心に回りましたけど、マジで石投げたら遺跡当たるんちゃうかってぐらい、いろんなとこにもう散らばってます、遺跡が。皆さんもね、バンコク行くことあったら、ぜひ、あゆたやはね、セットで回っていただければなと思います。というわけで、今回の公開ポイントはこちら。日本人村。実はあゆたや、昔日本人が住んでた地区っていうのがあるんですね。で、そこに行くと、まあいろいろあるんですけど、それをね、今回ご紹介できなかったっていうのが、ちょっと残念です。とはいえ、あゆたや、実は僕、何回も行ってるんですよ。なんで、日本人村含めて、また他の見どころもね、番外編って形で、そのうちお届けできればなと思います。というわけで、次回もお楽しみに。チャンネル登録、高評価、よろしくお願いします。ショーステよ、旅へ出よう。